皆さんこんにちは、サイバーコネクト2松山でございます。今回はですねこちらナルト疾風伝ナルティメットストームレボリューションの、ご紹介でございます。まあ、今までずっとねあのシリーズ、作ってきましたけども、我々サイバーコネクト2とバンダイナムコゲームスがタッグを組んだ、この定番タイトルでございます。今までとですね、まあ、その名の通りレボリューションという名前が付いている通りですね、革新的な、タイトルになってますので、順に、ご紹介したいと思います。まずはこちら。はい、まあ、シリーズね長いことやってきてますけども、ついに、プレイアブルキャラクターが100人に、なりました。やっぱしね、キャラクターゲームである以上、あのキャラクターが使えるのかこのキャラクターいんのかっていうね、今回もしっかりと最新の、あのキャラクターちゃんと、入ってますんで、ぜひ、もう本当に遊び尽くすのすごい大変だと思いますけども、たっぷり遊んでください。そして次、ここね書いてありますけども、戦闘特化ナルティ、どういうことかというとですね、こちらです。今回、バトルシステムっていうものを、一新しました。まあ、なんだかんだね、対戦、アクションゲームになりますので、やっぱ長く、遊んでいただくためにですね、バトルの駆け引きっていうものに、今回、まあ、重点を置いてですね、今まで、一人のキャラクターの中に何でも入ってたんですけども、今回は、三つのバトルスタイルっていうものを、プレイヤーが、自ら、切り替えて遊ぶことができます。なので、一人のキャラクター、例えば、ナルトでも、扇形と、覚醒形と、ドライブ形と、三つのバトルスタイルが選べるようになってますんで、プレイアブルキャラクターが100人いて、三つのスタイルがそれぞれ全キャラにありますんで、まあ、言うと300人の、プレイアブルキャラクターが、それぞれ、楽しめる、内容になっているっていうことです。で、特にやっぱ今回ね、このバトルシステムを作るにあたってですね、まあ我々もサイバーコネクトとずっとね、ナルトゲーム作ってきてるっていうのもあるんですけども、まあ、より、まあ、対戦の駆け引きを高度にね、楽しんでいただくために、サイバーコネクト2の外部から、まあ、いわゆる対戦格闘ゲームに、まあ、精通した方っていうのをね、お招きしまして、まあ、そういった方々と一緒に、ちょっとこう、今回、新しい、バトルシステムを構築することができましたんで、きっとね、まあ、戦略的な駆け引き含め、長く、まあ、楽しんでもらえる、バトルシステムになっていると、思います。ぜひ、触ってみてください。そして、はい。実はですね、これ、シリーズ初なんですけども、今回ですね、ゲーム中の中で、まあ、いろんなことを、まあ、遊ぶと、まあ、こういう、カスタマイズ用の、アクセサリーっていうものがゲットできるようになります。で、これらをですね、まあ、かっこいいもの、かわいいもの、ユニークなもの、いろいろあるんですけども、自分の、好きなキャラクターに、こうやって、まあ、装備させることができてですね、まあ、特にネットワークバトルなんかやるときには、まあ、個性が、より、出る、ようになってますんで、たくさん、この、アイテムありますんで、まあ、全部ゲットするのはなかなかこう大ボリュームなんで時間かかるかもしれませんけども、まあ、ゆっくり、集めていただいて、個性を、出してもらえればと思います。おもろいものもありますよ。はい。そして次、はい。今回ですね、充実の一人用モードということで、忍界舞踏祭っていう、これも実はシリーズ初なんですけども、4人乱戦っていうものを、実現しました。これあくまで一人用モードなんで、プレイヤーが1人で、残りの3人が CPU で、この4人で競い合って、まあ、トーナメント形式で D ランクから、まあ、こう上のランクをどんどん目指していくっていう、まあ、オリジナルストーリーになってて、まあ、今まで、まあ、原作ではちょっと死んでしまったようなキャラクターもですね、まあ、登場して、全てのキャラクターが、まあ、出てきて、それで、まあ、競い合える、内容になってます。で、もちろんストーリーもありますんで、ここがですね、結構、ボリュームがありまして、まあ、多分普通にね、一人用モードをクリアするだけでも大体20時間とかね、あるんですけど、まあ、やり込みを含めると本当50時間以上の、やり込みが、待ってる、モードになりますんで、結構ね、なんだかんだ、まあ、これ世界中のね、お客さんからやっぱ言われてることでもあるんですけども、一人用モードのやっぱ充実を図ってほしいと。我々思ってる以上に、まあ、対戦ゲームとはいえですね、クリアした後にネットで戦う人っていうのはそんなに実はやっぱ多くなくて、みんなやっぱ一人でこうコツコツ遊べるやっぱモードの充実を図ってほしいっていうのが、日本人に限らず、まあ欧米、まあ世界中の方からやっぱ要望いただきましたんで、今回、我々自身も新しいチャレンジとしてこういう、モードに出させていただきました。そしてじゃん、ですね、まあ、今回アニメーションも、テレビシリーズの、アニメ制作されてますスタジオピエロさんに、まあ、書き起こしていただいた、アニメーションが大きく、3編、あります。暁創生の物語、そして、まあ、作中でも語られることが、あまりなかった、宇宙橋水と、まあ、イタチの、物語、そして、望みの果てにっていうね、まあ、これなんかね、この暁と、止水の話に関してはアニメが流れて、バトルやって、アニメが流れてバトルやってっていう、これをこう繰り返しながら物語に進めていくんですけども、この2つクリアするとね、これはもうバトルなしでまんまもう、なんだろう、
お楽しみ用のもうアニメがそのまま流れますんで、でこれもねまたね、まあちなみにこれ3つとも脚本はサイバーコネクト2の方で手掛けさせていただいて、もちろん集英社スタジオピエロ、まあ岸本先生含めてですね、ご監修いただいた、公式な、物語になってるんですけども、この望みの果てにってね、まあまさかのですね、生前の、まあミナと、そして、奥さんであるクシナと、このカカシオビとリンのこの3人のまた この絡みっていうのが、今まで原作でもねアニメーションでも語られることがなかったと思いますんで、このためだけに作ったすごくいい、お話になってますんで、ぜひこれ見てほしいです。この2つクリアするとちゃんと見れるようになってますんで、ぜひ絶対見てください。そして次いきます。よいしょ。はい、まあ、今回ですね、まあ、バトルに特化してるっていうこともありますんで、まあ、バトルの中の楽しみっていうのをですね、いっぱい考えまして、今回合体曜日っていうものを、実装しました。まあ、基本プレイアブルキャラクターを1人選んで、サポートキャラクターを2人って、まあ、選ぶいつものシステムではあるんですけども、このサポートキャラクターを選ぶときに、特定の組み合わせを選ぶと、ちゃんと一人の奥義が、合体奥義に変化します。これどのキャラクターの組み合わせやと奥義が変化して合体奥義になるのかなっていうのは、まあお客様自らの手でね見つけてほしいんですけども、結構な数、用意してますし、まあ皆さんが大体こいつとこいつ組み合わせたらなんかこう、特別なやつ出るんちゃうかなって思うものは大体入ってますんで、ぜひ見つけてください。はい、そしてよいしょ。はい、メカナルト。このメカナルトっていうのは、まあ、もちろん、原作にもアニメーションにも、もともと登場はしてなかったんです。我々がね、まあ、今回のこのストームレボリューションを制作するにあたって、岸本先生に、原作者の岸本正先生に、まあ、オリジナルのキャラクターを出して、ちょっとこの物語盛り上げたいんで、なんかちょっと作りたいですっていう、まあ、相談をしたところ、まあ、一応いくつか候補出したんですよ。原作のこのエピソードに出てきた、まあ、こいつの話とかでも、まあ、いろいろ案を出したんですけども、岸本先生からやっぱ、リターンを、いただいたときにですね、まあ、やっぱ、ナルティメットシリーズはやっぱ世界中のお客さんがやっぱ注目してるタイトルなんで、普通のねオリジナルエピソードを作ったところでやっぱインパクトもないし面白くもない と、もっと世界中がやっぱ圧倒驚くような、オリジナルキャラクターを作ろうよって言ってくれて、まあ送っていただいたのが実はもうその時点でメカナルトのラフと、あとまあまあ多分岸本先生もやっぱクリエイターやからと思いますけども、ゲームで動いた時にはこういうアクションをするとかっていう結構細かいまあデザインの指示っていうのがですね、ラフでいただきまして、もう我々最初見た時ですね、まあびっくりしましたよ。このデザインでしたから、メカナルトかーって思いましたけども、まあただやっぱこう書かれてることを見てると、やっぱゲームでよりその、まあ面白く、なるためのやっぱアイディアとかネタっていうのがすごく書かれてましたんで、我々はちょっとそれに触発されてですね、まあゲームのモーション、バトルアクションっていうのはもっともっとたくさんありますんで、その間はちょっと我々の方で妄想させていただいて、まあメカナルトの設定、なんかも含めてですね、でまあ我々からちょっと逆にこう提案をさせていただいたのがこの、メカクラマっていうですね、まあ、ナルトが今回覚醒した後に、新覚醒ってやるんですけども、その時にこの、でっかいロボットが飛んできて、こう、メカナルトと合体してメカクラマになるっていう、もうスーパーロボットみたいなね、やつをこう、うちでも設定書かせていただいて、岸本先生に、まあ、こんなんどうすかってやると、まあ、結果的に OK いただいて、なんで、こう、岸本先生と我々のこう、なんて言うでしょう、こう、ラリーというかね、そういうのを繰り返しながら、まあ、誕生した、すごく、まあ、愛情のこもった、キャラクターになっています。で、まあ、実際、これ、彼はプレイアブルキャラクターとしても登場しますし、物語としても登場するんですけども、まあナルティメットシリーズのためにやっぱ岸本先生がね作っていただいたキャラクターっていうこともあって、うちのゲームもまあすごい気合い入ってまして、他のキャラクター以上に実はモーションが多彩でですね、すごく何人分もの労力を使って、生み出されたキャラクターです。で、物語にもですね、先ほど、ご紹介しました忍界武闘祭モードの中で、まあ、D ランク任務っていうのが、D ランクっていうのが、まあ、いわゆるチュートリアルなんですけども、チュートリアル終わったらもうすぐこの、メカナルトのエピソード楽しめるようになってます。で、メカナルトだけは独立して進めることもできますので、ゲームを始めて、まあ、割と冒頭で、このメカナルトはエンディングまでさっと、行くこともできますし、ちゃんと泣ける感動できる、エピソードになってますんで、ぜひ、これはね皆さん見ていただきたいと思います。はい、まあ、最後告知になりますけども、まあ、本作レボリューションに関しましては、豪華な予約特典がついてます。これ昔ね、ジャンプの連載の時に表紙飾った、甲冑の、ナルト、サスケ、サクラ、あと、ナルトとサスケのね、コスチュームが入れ替わった、まあ、ちょっとこういうコスチュームなんかもこの5つが、ダウンロードコンテンツとして、予約特典としてついてきます。そしてもう一つ、
こちら、まあ、予約特典としてですね、このサニーサイドバトルという、イタチと、まあ、いや、ほぼイタチですね。ちょっとね、これ原作にないエピソードではあるんですけども、かなり面白い、内容になってます。まあ、中盤から後半のサスケも出てきますんで、ぜひね、これはね、見てね、皆さんね、お腹抱えて笑ってほしいと思います。で、ちなみにこの、作中で出てくる、エプロン姿のイタチもね、ちゃんとゲームのコスチュームとして登場しますんで、はい。はい、まあ、ざっと、駆け足でお話してきましたけども、まあ、ナルティメットシリーズ、まあ、シリーズ始めて早もう10年以上です。で、実はね、去年、春に発売しました、前作にあたるナルティメットストーム3が、まあ、秋にバージョンアップした、まあ、フルバーストって海外では言ってますけども、アップデートの、タイトルも含めてですね、実はつい先日、まあ、ワールドワイド累計が200万本を、超えました。まあ、我々十数年、ナルトのゲームずっと作らせていただいてて、ナルティメットヒーロー、ナルティメットアクセル、そしてストームシリーズってずっと長くやってますけども、まあ、最新作昨年のストーム3、ここに来て、シリーズ最高の、200万本っていうものを、達成することができました。なかなかね、続編タイトルってだんだんこう右肩下がりというか数字が減っていきがちなものだとは思うんですけども、シリーズ長くやってますけども、最新作にして最高の結果を出すことができました。皆さんのおかげです。ありがとうございます。で、まあ、今話を聞いていただいた通りですね、ストーム3以上に、我々このレボリューションには、たくさんの、新しい要素、そして皆さんが望むであろうことを、詰め込みました。作った我々としては、ストーム3以上の、手応えを感じてますんで、まあ、きっとまた世界中のお客さんに、喜んでいただけると思いますんで、はい、そんな本作、ナルティメットストームレボリューション、北米での発売は、9月の16日と、なっております。たくさんの人に、楽しんでいただけると思いますんで、ぜひ、皆さん、長く、楽しんで遊んでいただきたいと思います。それでは、サイバーコネクト2松山ひろしでした。よろしく。